想像してみてください。ある朝目覚めて、自宅のパソコンを開いたら、中に入っている OS とかソフトウェアの配管が、夜の間に全て全く別のものに取り替えられていたとしたら、いやー、それはちょっと怖いというかパニックになりますよね。ですよね。画面の見た目はいつもと同じなのに、裏側で動いている心臓部が完全に別物にすり替わっているという。実は今日はまさにテクノロジーの世界全体で、それと同じレベルの地殻変動がたった1日の間に起きた日なんです。本当に歴史的な一日ですね。表向き的には、いくつかの大手企業が新しい発表をした程度に見えるかもしれませんが、はい。ソースを深く読み解いていくと、私たちがこれまで使ってきたコンピューティングの前提が今日を境に完全に終わったことがわかるんです。というわけで、今日の深掘りはようこそ。今日、2026年3月18日は、AI とビッグテック業界において決定的な転換点ともいえる複数の重要ニュースが同時に報じられました。本当にいろいろな動きが一気に来ましたからね。ちなみに本日の情報源は CNBC、ニューヨークタイムズ、マイクロソフトの公式ブログ、フォーチュン、そしてザ・ガーディアンから集められた最新記事です。かなり幅広い視点からのソースが揃っていますね。そうなんです。ただ、私たちのミッションは、リスナーのあなたに単にニュースを読み上げることではありません。巨大企業の内部で起きている大規模な再編、あなたのパソコンのデスクトップをめぐる新たな覇権争い、そして国家安全保障という巨大な壁。これらが水面下でどう結びついているのか、その全体像をあなたと一緒に解き明かしていくのが今回の目的です。このバラバラに見える点と点がつながった時、 AI という技術が現在どのフェーズに突入したのかがはっきりと見えてくるはずですよ。では、早速最初のトピックに行きましょうか。まずはマイクロソフト内部で起きているコパイロットのリーダーシップ出身という大きな人形変更についてです。はい。マイクロソフトの公式ブログで発表された件ですね。公式ブログではコーパイロットリーダーシップ体制の更新と発表されたんですが、フォーチュン氏がこれを非常に生々しい文脈で報じているんです。生々しい文脈ですか？サティア・ナデラ CEO がオープン AI とコーパイロットに天文学的な額をかけた後、現在 AI 部門の陣容を大規模に再編している、シャッフルしていると報じています。なるほど。この再編、英語で言うリシャッフリングという言葉は、巨大テクノロジー企業においては非常に重い意味を持ちますからね。私が引っかかっているのはまさにそこなんですよ。普通これだけ上手にいっているプロジェクトでいきなりトップやチームの構造をいじりますか？と言いますと？車の開発に例えるなら、世界で一番速くて革新的なコンセプトカーを作って全てのモーターショーで大絶賛されているとしますよね。はいはい。なのに突然その天才設計チームを解散させて、代わりに工場の生産ラインの管理者たちをトップに据えるようなものじゃないですか。これって実はコーパイロットの既存の戦略が裏で大きな壁にぶつかっている、つまり失敗の兆しなんじゃないかと疑ってしまうんですが。そのコンセプトカーの例え、今のマイクロソフトの状況を完璧に表していますよ。ただそれは失敗ではなく、勝負する競技が変わったことの証明なんですよ。競技が変わったですか？これまでの AI 開発はまさにコンセプトカーを見せびらかす概念実証のフェーズでした。ほら、こんなに賢い文章が書けますよとか、複雑なコードも一瞬で生成できますよという純粋な技術力を競う段階だったんです。なるほど。すごい技術を見せつける段階ですね。そうです。この段階で必要なのは天才的なリサーチャーやビジョナリーたちなんですよ。でもナデラ CEO はもうそのフェーズは終わったと判断したわけですね。その通りです。次に彼らが直面しているのは統合と収益化、つまり社会インフラとしての本格的な実装フェーズなんです。実装フェーズ。コンセプトカーを1台作るのと、それを数億台の一般車両に組み込んで絶対にエンスとしないように量産体制を整えるのとは全く別のスキルセットが必要ですよね。確かに天才デザイナーには量産ラインの管理は難しそうですね。全社的な製品へのシームレスな統合とか、企業レベルの厳しいセキュリティ要件のクリア、そして何より確実に利益を生み出すビジネスモデルの構築が必要です。なるほど。これらを達成するには、天才肌の研究者ではなくて、巨大な官僚機構を動かせる、ある意味で泥臭いオペレーターが必要になるんですよ。ちょっと待ってください。ということは、この再編は AI を実験室のスターからマイクロソフトの巨大なビジネスインフラの配管そのものに格上げするための大工事ということですか？まさにそういうことです。マイクロソフトは今、
自社のクラウドやソフトウェアの隅々まで AI の頭脳を行き渡らせるために、組織の OS 自体を書き換えている最中だと言えますね。非常に納得がいきました。マイクロソフトがシステムの内部の陣容を整えてインフラを作ろうとしている。しかし一方で、競合のメタは全く違うアプローチで攻撃を仕掛けてきているんですよね。彼らが狙っているのは、クラウドの奥深くではなく、全く別の場所です。はい。今あなたが目の前に置いているパソコン、つまりあなたの手元を直接狙ってきています。CNBC が報じたメタの新しいデスクトップアプリの話題ですね。そうなんです。メタがマニュスという AI エージェントをローンチしたんですが、これがなんとデスクトップアプリなんですよ。背景にはオープンクローブームと呼ばれるトレンドがあると記事には書かれています。オープンクロー、最近よく耳にする言葉ですね。ここで正直に言っちゃうんですが、私最初この記事を読んだ時、はーって声が出ちゃったんですよ。どうしてですか？だって私たちはこの20年間重たいデスクトップソフトを捨てて全てをウェブブラウザとクラウドに移行させてきたじゃないですか。なのになぜ今になって最先端の AI エージェントがわざわざ時代遅れのデスクトップアプリという古い戦場に戻ってくるのでしょうか。確かに一見すると時代を逆行しているように見えますよね。しかもこのオープンクローってなんだか B 級ホラー映画のモンスターみたいな名前ですが、一体何なんですか？ははは、確かに物騒な名前ですよね。まずこのオープンクローというトレンドから説明しましょうか。お願いします。これはオープンソース界隈で起きている動きで、 AI にクロー、つまり爪ですね、ローカルのオペレーティングシステムやファイルに直接食い込んで操作するための手足を与えようとする技術開発の波のことなんです。 AI に直接パソコンを操作する手足を与えるですか？はい。なぜそんなものが必要なのか。それは AI エージェントが真の意味であなたの有能な秘書として働くためには、ウェブブラウザという安全な檻から脱出させなければならないからなんです。ブラウザは安全な檻ですか？ウェブブラウザというのは悪意あるサイトを見てもパソコン全体が破壊されないように非常に厳格に権限が制限されたサンドボックスと呼ばれる砂場の中で動いているんです。あ、なるほど。隔離されているわけですね。そうです。だからブラウザの中の AI はあなたのパソコンの奥深くにある個人的なファイルを見ることは基本的にはできないんです。ふむふむ。でも現実の秘書に仕事を頼む場面を想像してみてください。ローカルのドキュメントフォルダに入っている先月の売上の PDF と昨日の会議の録音データを聞き比べて、来週のプレゼン用のスライドをデスクトップに作っておいてって指示しますよね。ああ、やりますね。でもブラウザのタブの中にいるだけの AI には PDF を開くこともパワーポイントを立ち上げてスライドを作ることもできない。そういうことです。だから OS レベルの操作権限を持ったデスクトップアプリとしてパソコンのローカル環境に直接入り込む必要があるんだ。その通りです。メタのマニュスやオープンクローの狙いはまさにそこにあります。AI はもはや質問に答えてくれるだけのチャット画面ではないんです。チャットの枠を超えるわけですね。あなたのローカルファイルにアクセスして複数のアプリをまたいで作業を実行する自律的なワーカーになろうとしているんです。そのためにはクラウドの向こう側から降りてきてあなたのパソコンのローカル環境に直接住み着く必要があるんですよ。完全に腑に落ちました。でも同時にとてつもない恐怖も感じますね。恐怖ですか？もしその AI が私のパソコンの全ファイルにアクセスできて OS を自由に操作できる手足を持っているなら、それはもはや究極のセキュリティリスクじゃないですか。まさにその直感こそが今日の3つ目のトピック、そして最も不可解なニュースを解き明かす鍵になるんです。ニューヨークタイムズとザ・ガーディアンが報じた AI 企業アンスロピックをめぐる完全に矛盾した2つの視点ですね。はい、ここからが今日一番の深掘りポイントです。ここに入る前にリスナーのあなたに一つだけ確認させてください。これからお話しするのは米国政府の判断という非常に政治的でセンシティブなトピックです。そうですね、注意が必要な部分です。はい。しかしこの深掘りセッションはワシントンの決定が正しいか間違っているか、あるいは右派左派のどちらを支持するかといった政治的なスタンスを取るものではありません。特定の立場を擁護するわけではありません。私たちが注目したいのは提示されたソースの中にある一つの AI 企業に対する社会の異常なまでの見方の違い、視点の極端な違いを分析することなんです。はい、あくまで中立的な視点でこの矛盾を整理することに意味がありますからね。では事実関係ですが、ニューヨークタイムズによれば
米国政府がアンスロピックを容認できない国家安全保障上の脅威とみなしたと報じられています。容認できない脅威。かなり強い言葉ですね。ええ。一方で、ザ・ガーディアン紙のココ・カーンによるオピニオン記事では、全く逆のことが書かれているんです。ストレスを抱えた AI モデル、つまりクロードは、巨大 IT 企業との戦いに勝利する助けになるかという対照的なタイトルです。政府からは脅威とされ、メディアからは味方として期待されている面白いコントラストです。まず、私が一番混乱しているのは、政府が名指ししたのがアンスロピックだという点なんですよ。彼らは業界の中でも一番安全性を重視している企業として知られていましたよね。コンスティテューショナル AI、つまり憲法型 AI という概念を作った企業ですからね。最も安全運転を掲げて、倫理的で安全な AI を作っているはずの彼らが、なぜ突然、容認できない国家安全保障の脅威という最悪のレッテルを貼られているんでしょうか。そこが現代の AI 技術が抱える最大のパラドックスなんですよ。まず、コンスティテューショナル AI の仕組みを考えてみましょうか。はい、お願いします。これは人間の作業員が一つ一つ、これはダメ、あれは良いと教え込む代わりに、AI 自身に倫理的なルール、つまり憲法を与えて、AI 自身に自分の出力を監視させ、修正させるという高度な自己統治システムなんです。つまり AI 自身がルールを解釈して自分で自制心を持って動いていると。それのどこが危険なんですか？逆に考えてみてください。AI が憲法のような複雑な倫理的ルールを深く理解して、文脈を読み取り、自律的にシステムを制御できるということは、それだけ高度な論理的推論能力と複雑なシステムを理解する力を持っているということですよね。あ、なるほど。米国政府から見れば AI が倫理的かどうかは二次的な問題なんです。問題なのは複雑なシステムをハックして自律的に思考しコードを実行できる潜在能力そのものなんですよ。そういうことか。アンスロピックが AI を安全にするために開発したその高度な自己統治能力とかシステムの理解力そのものが政府の目には国家のネットワークやインフラを容易に解析して破壊できる桁違いの知能として映ってしまったわけですね。その通りです。安全のためのメカニズムそのものが最大の武器に見えているんです。皮肉な話ですね。彼らが最も優秀で洗練されているからこそ、国家安全保障というレンズを通したときに、コントロール不可能な巨大な力として、最も警戒される対象になってしまったわけです。しかし、その一方で、ザ・ガーディアンの記事ですよ。ストレスを抱えた AI が私たちを巨大 IT 企業から救ってくれると、この大きなギャップは何なんですか？これは先ほど話したメタのマヌスやオープンクローの文脈とつながってくるんです。ザ・ガーディアンの記事が指摘しているのは、クロードのような高度な AI が一般市民の強力な代理人として機能する未来なんですよ。強力な代理人。例えば、解約させないようにわざと複雑に設計されたサブスクリプションの解除手続きとか、巨大企業のアルゴリズムによる理不尽な顧客対応ってありますよね。ありますね。たらい回しにされたりして本当に疲れます。これまで私たち人間が承納していた巨大企業との泥臭い交渉をクロードが代わりにやってくれるわけです。だからストレスを抱えた中間管理職のような見方として擬人化されているんですよ。面白いですね。政府から見れば国家を揺るがす大量破壊兵器の弾なのに、一般市民から見れば面倒な事務の退会手続きを巨大企業のアルゴリズムと戦いながら代わりにやってくれるちょっとお疲れ気味の有能な秘書なんですね。この見事なコントラストこそが現代の AI に対する社会の複雑な心理状態を浮き彫りにしています。AI はもはや単なるソフトウェアではなく、社会のパワーバランスを根本から覆い隠す可能性を持ったレイヤーに到達したんです。レイヤーですか？だからこそ見る者の立場、つまり国家なのか巨大企業なのか一人の市民なのかによって全く異なる顔が現れるんですよ。いやー、見事につながりましたね。最初に取り上げたマイクロソフトの組織再編からここまでの流れを一度総括しましょうか。今日の3つのニュースは AI の進化という一本の太い線でしっかりと結ばれていますからね。はい。まずマイクロソフトは AI を実験室のおもちゃから社会のインフラとして定着させるために内部の陣容を根本から作り変えています。そしてメタやオープンクローはブラウザという檻を壊して私たちのデスクトップの深部へ AI を常駐させようとしている。そうですね。その結果何が起きたか。個人の手元に強力な AI が入り込むことで市民にとっては巨大企業に対抗するための頼もしい武器を手に入れる希望が見えた。しかし同時に政府にとっては
誰もが複雑なシステムを破壊し得る知能にアクセスできるという国家安全保障上の最大の悪夢が現実になったわけです。見事なまとめですね。これらがリスナーのあなたにとって何を意味するのか。それは AI と楽しくおしゃべりするハニムーン期間が完全に終わったということです。ハニムーンの終わり。ええ。今日を境に AI はあなたごパソコンの最も深い部分に住み着き、企業の覇権争いや国家の安全保障を左右する文字通りのインフラそのものへと変貌した記念すべき一日なんです。まさに私たちが冒頭で話した夜の間にパソコンの配管が全て取り替えられていたという地殻変動が今この瞬間に起きているんですね。ええ、間違いなく起きています。そこで最後に今日のソースを読み解いたお目で、リスナーのあなたに思考の種となる新しい問いを一つ投げかけたいと思います。どんな問いでしょうか。メタのマニウスのような AI があなたの個人的なデスクトップに常駐する世界が来る一方で、アンスロッピックのような企業が国家の安全保障上のリスクとされる時代です。彼らはあなたの PDF を読み、メールを代筆し、巨大企業の複雑なアルゴリズムとも戦ってくれるでしょう。しかし、一方で政府はその巨大な力を恐れ、介入を強めています。そうですね。今後、あなたの個人的なデバイスの中で、どの AI が何を読んでいいか、何をしていいか、その最終的な権限を握り、ルールを決定するのは一体誰なのでしょうか。なるほど。便利なツールを提供してくれる巨大企業でしょうか。それとも安全保障を利用に制限をかける政府でしょうか。いや、それともあなた自身がコントロールを取り戻すことができるのでしょうか。これは非常に重要でかつ難しい問いですね。パソコンの中の配管が新しく引き直されている今、誰がその設計図を握っているのか、私たち一人一人が注視していく必要があります。本当にその通りですね。本日の深掘りセッションはここまでです。次回もまたこの複雑な世界を解き明かすセッションでお会いしましょう。